はい、皆さんおはようございます。ぼっくんぶらり旅です。2日目の朝を迎えました。昨夜からですね、少し雨模様になりまして、時折強く雨が降ったりまた止んだりと、それを繰り返しながらですね、朝を迎えました。幸いですね、風はほとんどなくてですね、快適にですね朝を迎えることができました。あまり風がなかったのでね、タープもこのようにほとんど乱れておりません。よかったでした。鳥のさえずりが聞こえますね。はい。いいですね、やっぱりね。朝の鳥のさえずりは大変気持ちがいいです。まだ少し空はですね、雲が出てますが、少し薄く青空も覗いてますね。日中は少しまた晴れのようになる感じです。はい、辺りの良さこのようになっております。はい、では今日も一日こちらの方で車中泊キャンプを楽しみたいなと思います。今日はですね、チャルナラキャンプ場のエリアをですね散策しまして、それを皆様方にご紹介したいなと思いますので、よろしくお願いいたします。
回れる。ちょっと乗せとこうか。いい匂いしてる。はい、いただきます。これでチンって乾杯。これで。うん、米がサクサクで。おいしい。もう大きいの。ちょうど薄めでアメリカンで、だね。何も言えないけど、喉が開いたよね。はい。いいただきます。ただきます。マスクしてたんだ。マスク取るの。します。このぐらいかかった方が美味しい。うんあんだけのご飯。うん。あ、美味しい。熱いね。
그것까지 좀 믿을 수 있는寂しい。はい、そう思います。なんかまずお酒にか。後ろはね、作れる。美味しい。ご飯。柔らかくて美味しい。美味しいね。
はい、おはようございます。3日目の朝を迎えました。昨日はですね、朝方はですね、一旦風雨とも止んだんですが、また間もなくですね、雲行きが怪しくなりまして、それ以来雨風が強くなってまいりました。もうほぼ一日夜まで雨模様でしたですね。で夕べも夜半、夜中過ぎぐらいまでは結構風が強くてですね、雨と大変な昨日は一日になりましたけど、今日はご覧の通りまずまずの天気になりました。風は少しありますね。本当昨日はですね、本当雨風が強くてですね、なかなか思い通りにですねキャンプもしづらかったんですが、なんとか終えましてですね、今日の朝を迎え、今日お昼頃までこちらの方で過ごそうかなと思っております。いやいや、本当に良かったでした。帰る日だけはですね、このような非常にいい天気になりました。残り少ない時間をですね、こちらの茶屋原キャンプ場で車中泊キャンプを楽しんでいきたいと思います。いただきます。美味しいね。かき混ぜないと。先ほどサイトの撤収が終了いたしました。茶屋原キャンプ場、阿蘇の大自然に恵まれた森林豊かなこのキャンプ場、大変素晴らしいですね。今回茶屋原キャンプ場での車中泊キャンプ第2回目ということで行いましたが、あいにくながらですね、少々雨模様の天候になりました。なんとかですね、その中でも無事終了したかなと思っております。今朝方ですね、一旦天気が回復したんですが、またあれからすぐですね、天候が悪化しましてですね、雨模様になりまして、しばらく、最後予定しておりましたですね、焚き火しようと思ったんですが、ちょっと断念いたしました。その後朝食を済ませまして、しばらくゆっくりしている間にですね、少しずつ天気がまた回復いたしまして、今からご覧の通りこのような感じになっておりますね。今現在景色はこのような感じになっておりますけども、またいつかですね、ここに来るときはですね、この景色が緑豊かな森林になっていることでしょうね。またその時はですね、また皆さん方にその様子をですねお伝えできればなと思っております。この景色をですね脳裏に焼き付けて
今回の茶屋の原キャンプ場での車中泊キャンプ第2回目を終了したいなと思います。今回ご視聴いただいた皆様方、本当にありがとうございます。また今後ともよろしくお願いいたします。ぼっくんぶらり旅でした。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。失礼いたします。